ボンジューそっかなはい、今回の企画はこちらです。これです。くしゃみイケメン選手権よっ。3人で順番にくしゃみをして誰が一番イケメンなのかっていうことです。誰に決めてもらう？審査委員長、ちょっとそっち側でじゃあ声だけすいませんがいいですか？じゃあカメラに向かって今から3人でくしゃみするから、それを誰が一番イケメンなのかっていうのを。ブスとか言っていいの？いいよ。OK。全然言っていい。何言ってもいい。はい、じゃあ1番が J で、2番目がタカで、3番目が俺。エントリーナンバー1番 J、 TN ラボの準レギュラー、密かにレギュラーの座を狙っているとの噂も。もう始まってるからね。そっからイケメンで何それ？何？違う咳出るの？入れすぎ。咳しかしてない。ずっともう始まってるからね、競技は。割とブスだったよ、しかも。100点満点でね、じゃあ。お前もう始まってるって、カメラ目線でいけ、カメラ目線で。3点だよ。はい、3点だってよ。エントリーナンバー2番 TN ラボの T の方ことお前が笑ってんだもん。うわ、やだなぁ。痛い目つぶんな涙出てくる、これ。左だったらいける？知らんけど。早くしてくれる？いや、髪だってお前意識低いわ。お前意識低いわ。いや、ダメよ、今のでいけないよ。クソ動画でよ、こんなん。でもよくJあんな早く出たの、マジで。得意？割と。得意って。なんでこれ2点。下回ったマジか。めっちゃブス。エントリーナンバー3番 TN ラボの N の方ことちょっと待てよ。ネギ。彼の身体能力は計り知れない。関係ないよ。いいよ。アナウンス下手だもん。もういい。基本的に TN ラボアナウンス下手だから。やばい、俺これ自信ない。くしゃみできる。トリッピーみたい。分かってんのに早くして。咳じゃないよ。じゃなくないそれ。くしゃみだよ今の。でも瞬きしなかった。しなかった？しなかった？しなかった瞬きしないでできる人？すごいね。多分一番だよ。マジ？うん。崩れてなかっ崩れてなかった。た？何点？ 4。あれ？何点満点でよかったですよこれ。100点満点で2、3、4。みんな低いじゃん。ブスはブスさ。ブスはブスさ。ということで、今、審査委員長は1位、2位、3位の順番だったんですけど、まあもしよければコメント欄で誰がイケメンだったかとか、はい、コメントしてください。以上、TN ラボでした。バイバイ。